まあ、言ってますけどね、今日は一日お昼から、まだまだ夜にかけてもね、この、お祭りと言っていいんですかね、この音楽祭は、続きますので、ぜひ皆さん美味しいものを食べてね、美味しいもの飲んで、楽しんでいただけたらなと前半も言いました。ありがとうございます。テンプレートの、MC ですから申し訳ないです。そして引き続きですね、ネコレクションからパーカッションの吉弘くんが参加してくれてます。拍手をください。ありがとうございます。忘れてました、僕は川辺翔と言います。名乗ってませんでしたね。じゃあちょっと前半とは打って変わってちょっと涼しくもなってきたし、ちょっと1曲目なんですか。もうね、夏も、だんだんと本番に近づいてきてね、昨日とかねすごかったですね。でもバケツひっくり返したというよりも湖ひっくり返したの雨がね降ってましてね、それびっくりした。ツアーたち泣いてた、俺見た。それは言わないでほしい、俺がネタない人みたいな、ね、まあそんな感じで雨も降りながら、なんかゲリラ豪雨が増えてね、なんか夏っぽいなと思いながら、そんな中ですね、昔彼吉弘君と一緒にやってたバンドがありまして、そのバンドでやってたまさに今の季節にぴったりなね、夏という季節という曲を、お届けしたいと思います。家は声まだ。
ありがとうございます。夏という季節ということで、ね、聞いていただきました。僕と、吉弘くんはですね、結構あの付き合いがなくてですね、個人的な話なんですが、本当にしかも音楽の趣味とかもね、いろいろこうなんか重なるところもありまして、こうやってせっかく夏の、お祭りですから、なんかね、せっかく住んであの参加してくれるので、なんか2人で共通の曲で何かできないかということで、提案してくれてですね、じゃあやりましょうかということで、こういう時は普通は明るい曲のはずなんですが、暗い曲をやった。すいません。いえ、僕はこの曲が大好きなんでね、やりたいと思います。皆さん、ザ・イエロー・モンキーというバンドはご存知でしょうか？ありがとうございます。やっぱ人気あるね。さすがですよ。そのバンドでですね、僕が一番好きな曲がありまして、吉弘くんもですね、たまたまその曲をすごくやってくれようと言ってくれてるので、それをちょっとやりたいと思います。歌詞を間違ってたらコアなファンの方はごめんなさい。そうやんで、やっぱりそうやん。
川辺翔と言いました、一応後ろに物販席にあの CD 置いてまして、収録曲を1曲もやってないというなかなかの暴挙に出てるんですけれども、皆さんがちょっとでも楽しんでいただけたらもうそれでいいんじゃないかということで、最後の曲はですね、収録曲をやろうかと思いきや全然やりません、最後の曲はですねアップテンポのナンバーで次の方に、バトンを渡したいと思っております。そして皆さんのご機嫌も最後に伺って終わりたいと思います。ありがとうございました。カタカナで書いて川辺翔でした。最後の曲はサンドグラスの曲をやって終わりだと思います。俺がいけるかな。よし、ありがとうございます。Thank you.